番越谷のこと好きな蕎麦屋は私です。まずその方は新鮮なものを入れてもらってます。はい、お待たせしました、鴨南蛮です。です。お願いします。間違いなく越谷で一番越谷のこと好きな蕎麦屋は私です、ね、間違いなく。まずその子は本当新鮮なものを入れてもらってます。注文してから引いてもらって、でその後もあの真空のアルミの容器で送ってもらうので空気に触れず、でそのまま冷蔵庫に保管できるのでかなり新鮮な状態で提供できていると思います、うん、越谷のお客さんとか、まあ、この辺りって結構うどん文化なのであえて腰を持たせて食感を楽しみたいっていうお客さんが多いので、あえてそばには腰って普通はつかないんですけど、うちはあえて腰をつけてます。ラーメン屋さんはフリザルで茹でれますけど、お蕎麦それでやると切れちゃうんで、だからあえてこの釜に泳がさないと。お待たせしました。鴨南蛮です。一番大事にしているのは、まあ、本当雰囲気ですよね。お客さんももちろんなんですけど、従業員も来やすい雰囲気作りっていうのは、居心地の良さはもう絶対大切だなと思って、ただ食べるだけで終わるんじゃなくて、なんかいろいろ満たして帰ってほしいな、また来たいなと、従業員にもまた来たいな、働きたいなって思えるような職場作りは本当、やってますね。